皆様こんにちは、セリナです。今回は絶対に崩したくない人におすすめ、崩れに強い人気のデパコス化粧下地10種類を徹底比較していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを用いた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。今回の動画ではロングセラーのクレドポーボーテから新作の RMK からジルスチャートまで崩れに強いデパコスの人気下地10種類の塗り心地、香り、ファンデーションとの相性、4時間後のマスク崩れを検証していきますので、下地選びにお悩みの方に少しでも参考になれば嬉しいです。他にもベースアイテムの比較動画はもちろん、パーソナルカラーを用いた新作コスメのレビューも行っておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。まずは今回比較していく10種類の下地の紫外線カット効果をご紹介します。クレドポーボーテボワールマティフィアンリ酸 SPF25PA2+プラダビューティーリファインブラーリングエクステンディングプライマー。こちらは紫外線カット効果は入っていません。クレドポーボテボワールイドラタンロングトゥニュ SPF25PA2+ポーランド消防テプロテクティングプライマー00 SPF50+PA4+SK2 ジェノプティクス CC プライマーロージーピンクSPF50+PA4+ジルスチャートビューティーイルミネーティングジェムセラムプライマー01ラベンダージェム SPF40PA3+ディオールプレステージホワイトルプロテクター UV ルミエール PB00 SPF50+PA4+RMK UV フェイスプロテクターエンハンスト SPF50+PA4+RMK ロングラスティング UV ベース SPF50PA3+イヴ・サンローランボテピュアショットエアリーライト UV50 SPF50+PA4+それでは質感や仕上がりなどの特徴が似ていると感じた2つを半間ずつに塗って実際の塗り心地、ファンデーションとの相性、香り、4時間後のマスク崩れを見ていきます。まず比較していくのはこちら。毛穴補正をしながら肌をサラサラに整えてくれて崩れにも強いクレドポーボーテとプラダビューティーです。まずはこちら側半分にクレドポーボーテを塗っていきます。こんな感じの少しクリームっぽいテクスチャーのプライマーです。クレドのリさんは毛穴補正や崩れにくい下地としてかなり人気ですよね。最初は程よいクリーミーさがありますが、伸ばしていくとすぐに肌表面がサラサラに仕上がります。こういった表面がサラサラに仕上がるプライマーの中では保湿感もあるので、乾燥が気になる時にも使いやすいのがポイントです。はい、まずはこちら側半分にクレドポーボーテを塗ってみました。プライマー自体にはほんのりピンクのカラーがついていますが、肌の色は変わらず自然な仕上がりです。ただ、こちらの下地は色補正効果はありませんが、毛穴や凹凸を埋めてフラットな肌にしてくれるので、下地なしの方と比較をすると、塗っている感はないのに肌が整っている感じがわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。赤みや色ムラのカバー力はありませんが、下地なしの方と比較をすると、頬の中心などのテカリ感を抑えて、滑らかでフラットな肌に整えてくれているのがわかりやすいと思います。細かい毛穴や凹凸を自然に埋めてくれるので、陶器のような均一肌に仕上がるところがポイントです。そして肌表面はパウダーを塗った後のようなさらりとした状態に整えてくれています。テクスチャー自体はクリーミーなので、内側に適度な保湿感がある分、表面はさらりとしますが、皮脂を吸着しすぎてパサパサに乾燥してしまう感じはしにくいです。では反対側にはプラダビューティーを塗ってみます。プラダはこんな感じでみずみずしいジェルのようなテクスチャーがベースです。
ジェルのように伸び広がりますが、こちらも肌の上にピタッと密着して毛穴や凹凸を埋めてくれます。こちらはサラサラというよりも肌表面をツルツルに整えてくれる感じですね。はい、こちら側にはプラダビューティーを塗ってみました。クレドポーボーテもプラダビューティーも塗っている感がなく、毛穴や凹凸をフラットに見せてくれるところが似ていますが、クレドポーボーテはテカリを抑えた滑らかな陶器肌に仕上がるのに対して、プラダビューティーはテカリを抑えたスッキリしたセミマット肌に仕上がるところが大きな違いです。近くで見るとよりそれぞれの補正感の違いがわかりやすいと思います。クレドポーボーテは肌表面を滑らかにしつつ、程よい光の反射も感じられるような仕上がりなのに対して、プラダビューティーは毛穴や凹凸をしっかり埋めて、フィルターをかけたようなスッキリしたセミマット肌に仕上がっています。プラダビューティーも手元で見るとほんのりグリーンのカラーがついていますが、肌の上にのせると色補正力はないので、肌質のみをコントロールしたい時におすすめです。アップで比較するとこんな感じの違いです。そして肌表面を触った感じにも違いがあって、クレドポーボーテは内側はしっかり保湿しながらも、肌表面はパウダーを塗った後のようなさらりとした仕上がりなのに対して、プラダビューティーは内側は水分で保湿をして、肌表面はツルツルの滑らか肌に整えてくれています。普通肌から乾燥肌の方まで安心して使いやすいテクスチャーなのはクレドポーボーテ。普通肌から皮脂が気になる肌タイプの方までしっかり皮脂を吸着してくれる下地をお探しの方はプラダビューティーがおすすめです。香りについてはどちらもローズ系のスキンケアのような香りがほんのりとする程度です。香りは弱めなので比較的使いやすいと思います。それではこの上にファンデーションを塗ってみて仕上がりへの影響を見ていきたいと思います。今回使用するのはこちら。ナーズの新作クッションファンデーションライトリフレクティングセラムクッションファンデーションです。まずはクレドポーボーテの上に重ねていきます。こちらのクッションはかなりツヤが出るタイプですが、クレドポーボーテはベースの時点でツヤを自然に抑えてくれているので、ファンデーションのツヤ感も少し控えめになります。夏場にツヤ系のファンデーションを使うとテカリっぽく見えるのが気になるという時にコントロールする役目の下地としてもいいですね。続いてプラダビューティーです。プラダビューティーの上に重ねてもやはりツヤ感が穏やかになる感じがします。表面が均一に整っているので、ファンデーションもムラなく仕上がってくれますね。はい、それぞれ上からファンデーションを重ねてみました。今回使用したナーズのクッションファンデーションは、スキンケア後のような濡れたようなツヤツヤ肌に仕上がるタイプですが、どちらも下地の時点でテカリ感を抑えているからか、ファンデーションのツヤ感を穏やかに整えてくれる効果があるなと感じました。ファンデーションのツヤ感を少し抑えたいという時にとても使いやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。まずクレドポーボーテはファンデーションのツヤを自然に抑えながら均一な肌に仕上がっています。ファンデーションのカバー力自体にはそこまで影響が出ないので、ファンデーションの質感だけをコントロールしたい時におすすめです。そしてプラダビューティーもこんな感じで、こちらもファンデーションの厚みやカバー力に影響は出さずに質感だけをコントロールしてくれます。ツヤファンデーションと組み合わせると、頬の高い位置などポイントにだけ光が入る感じがして、すごく立体的に仕上がるなと思います。アップで比較するとこんな感じです。では、コスメデコルテのルーズパウダーをパフで軽く塗って、これから約4時間ほどマスクのまま過ごして、崩れについて見ていきたいと思います。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらも下地のみの時点でテカリ感を抑えてくれていたからか、時間が経ってもテカリを最小限に抑えてくれている感じがします。近くで見るとこんな感じです。まずクレドポーボーテはテカリとファンデーションのカバー感をそのまま保ってくれていますが、時間が経つと若干小鼻周りなどがよれる感じが少し気になりました。反対にプラダビューティーはこんな感じで、皮脂と混ざってファンデーションが少し薄まる感じと、マスクがよく当たる位置の摩擦が気になりますが、こちらは皮脂が出たり小鼻に溜まる感じも気になりにくかったです。アップで見るとこんな感じです。
ただ、肌表面を触った感じはどちらも塗りたての時のままで、クレド工房手は保湿しながらもさらりとした仕上がり。プラダビューティーは小鼻の横もベタつきを感じないつるんとした質感を保っているので、この2つは肌表面のベタつき対策をしたい時に特に使いやすいかなと思いました。内側はしっとり保湿しながらも表面をサラサラにしてくれる乾燥肌の方にも安心して使いやすいのはクレド工房手。より皮脂やテカリをしっかり吸着してくれて、皮脂が気になる肌タイプの方にも使いやすいのはプラダビューティーというイメージです。続いてはこちら。みずみずしい塗り心地で崩れに強いクレド工房手とポール&ジョーです。まずはこちら側半分にクレド工房手を塗ってみます。こんな感じでかなりみずみずしい乳液テクスチャーです。こちらの下地も崩れに強いアイテムとしてとても人気ですよね。肌の上でもこんな感じでみずみずしい乳液のようなテクスチャーでスルスルと伸び広がってくれます。どんな肌状態の時にも安心して塗りやすいテクスチャーです。はい、まずはこちら側半分にクレド工房手を塗ってみました。こちらは手元で見るとほんのりピンクのカラーがついていますが、かなりみずみずしくて肌なじみがいいからか、肌の上にのせるとそこまで変化は感じにくいです。そして近くで見てもこんな感じで、みずみずしく伸び広がる乳液のようなテクスチャーなので、肌の色はもちろん肌質も変えずに素肌のような感覚で使えるのがポイントです。みずみずしい乳液のようなテクスチャーで肌表面の乾燥や毛穴や凹凸が気になる時にも安心して塗りやすく、塗った後も適度に保湿されていますがベタつきも感じにくいオーソドックスなスキンケアのような感覚で使えます。では反対側にポール&ジョーボーテを塗っていきます。こちらも少し緩めの乳液テクスチャーです。ポール&ジョーは全3色展開のうち明るめに仕上がるピンクカラーを使用していきます。こちらもみずみずしく肌の上で伸び広がりますが、比較をするとクレド工房手よりも少し油分感が多めなので、より乾燥が気になる時に使いやすいです。はい、反対側にはポール&ジョーボーテを塗ってみました。ポール&ジョーボーテにはカラーもついているので、青みの強いピンクカラーで自然にトーンアップしているのはもちろん、サーダのような仕上がりのクレド工房手と比較をすると、ポール&ジョーボーテのつるんとした発光したようなツヤ感がわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。みずみずしい乳液のようなテクスチャーで自然に毛穴や凹凸をふっくら見せて、肌表面にはつるんとした滑らかなツヤが乗っています。それぞれアップで比較するとこんな感じです。香りについては、クレド工房手はローズ系のスキンケアのような香りがほんのりとする程度。ポール&ジョーボーテはオレンジフラワーの香りが結構しっかりめにします。では、それぞれ上にクッションファンデーションを塗っていきます。やはりクレド工房手は肌質などを全く変化させないので、ファンデーションの質感にも影響がないですね。ポール&ジョーボーテは厚塗り感は出ませんが、ファンデーションのカバー力がアップするのと、ツヤがさらにアップする感じがします。はい、それぞれ上にファンデーションを重ねるとこんな感じの違いです。クレド工房手は下地の時点でもサードと変わらない仕上がりでしたが、ファンデーションへの影響もかなり少なくて、ファンデーションのカバー力や質感を変えずに、そのままの仕上がりを楽しむことができます。反対にポール&ジョーボーテはカラー補正効果があるので、明るく透明感が出るのはもちろん、ツヤ感もかなりアップするので、ファンデーションのツヤを高めたい時にもおすすめです。近くで見るとこんな感じです。ポール&ジョーを塗っている方も自然ですが、クレド工房手の方がさらに透け感があるのがわかりますよね。アップで見るとこんな感じの違いです。では、パウダーを塗って、4時間後のマスク崩れを見ていきます。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。まず、クレド工房手はこんな感じで、小鼻の横も頬の広い範囲も全くテカリが出ていなくて、ファンデーションが薄まったり、マスクの摩擦で剥げる感じも気になりにくかったです。こちらは汗や皮脂崩れにかなり強いと思います。そして反対側に塗っているポール&ジョーボーテも、塗りたての時点からツヤは出ていますが、小鼻の横に油分っぽさやテカリが出ている感じは気になりにくかったです。ただこちらはマスクがよく当たる位置は摩擦によるよれが気になったので、
マスクなしで過ごすときにより使いやすいかなと思います。アップで見るとこんな感じです。そして肌表面を触った感じはどちらも適度に保湿されていますが、表面に皮脂っぽさやベタつきは出ていません。特にクレドポーボーテは触り心地も塗りたての時のままなので、しっかり崩れ対策をしたい時におすすめです。ファンデーションのカバー力や質感に影響を出さず、ファンデーション本来の良さを活かしたい方や、適度な保湿もしつつ崩れをしっかり対策したい方はクレドポーボーテがおすすめ。みずみずしい乳液のようなテクスチャーで軽やかに保湿しつつ、トーンアップも叶えながら崩れ対策をしたい方はポーランドジョーボーテがおすすめです。続いて比較していくのはこちら。しっかりカラー補正もしながら崩れにも強い SK2 とジェルスチャートです。まずはこちら側に SK2 を塗っていきます。SK2 はこんな感じの滑らかなクリームテクスチャーです。今回は3色展開のうち一番人気のロージーのカラーを使っていきます。SK2 はクリーミーでさらっと伸び広がりますが、肌にピタッと密着して保湿しながらも肌表面のベタつきや重さを感じさせないところが使いやすいです。トーンアップ力もかなり高いです。はい、まずはこちら側半分に SK2 を塗ってみました。今回使用したロージーピンクのカラーはかなりトーンアップ効果が高いので、下地なしの方と比較をすると明るく発光するようなピンク肌に仕上がっているのがわかりやすいと思います。下地の時点でしっかりトーンアップさせたいという方にかなりおすすめです。そして近くで見るとこんな感じで明るいピンクカラーですがカバー力も高くて、トーンアップはもちろん細かい赤みや色ムラもカバーしてくれます。こちらは CC クリームなので、この上にフェイスパウダーのみで仕上げてもベースメイクが完成します。スキンケア成分たっぷりで滑らかなクリームテクスチャーですが、肌にのせるとすぐに馴染んでくれて、内側はしっかり保湿しつつ、肌表面にベタつきや重さを全く感じさせないので、乾燥肌から皮脂が気になる肌タイプの方まで幅広い方に使いやすいと思います。では反対側にはジェルスチャートを塗ってみます。こちらはみずみずしいジェルテクスチャーです。こちらも複数あるカラー展開の中から今回はラベンダーのカラーを使用していきます。とてもみずみずしくて乾燥が気になる時にも安心して塗りやすいです。パールがたっぷり入っているのでこんな感じで内側から発光するようなツヤが乗ってくれます。はい、こちら側にはジェルスチャートを塗ってみました。反対に塗っている SK2 もかなりトーンアップしましたが、ジェルスチャートもラベンダーカラーとパールで内側から発光するようなトーンアップ感を叶えてくれます。ツヤツヤな肌に仕上げたい方におすすめですね。ただ近くで見るとこんな感じで、ジェルスチャートはみずみずしいジェルテクスチャーなので、ベースには透け感があって、ラベンダーカラーのパールで発光感と明るさを出してくれている感じです。こうして見ると SK2 のカバー力とジェルスチャートの透け感の違いがわかりやすいと思います。アップで比較するとこんな感じです。SK2 とジェルスチャートどちらもかなりトーンアップしてくれますが、ベタつきを抑えたさっぱりした使用感がよく似ています。SK2 は内側にしっかり保湿感を抱えながらもベタつきを残さない仕上がりで、カバー力も高いところが特徴。ジェルスチャートはみずみずしいジェルのようなテクスチャーで肌タイプ問わず使いやすくて、たっぷりのパールで発光したようなツヤ肌に見せたい方におすすめです。それぞれ香りについては、SK2 は少しパウダリーなハーブ系のスキンケアのような香り。ジェルスチャートは少し甘めのフルーティーな香りがします。では、この上にファンデーションを塗ってみます。まずは SK2 です。SK2 は下地の時点でカバー力があるので、ファンデーションのカバー力も自然に高めてくれますね。ほんの少しだけファンデーションのツヤを穏やかに整えて、滑らかな陶器肌に仕上げてくれます。ジェルスチャートはこんな感じで、やはりベースにパールがしっかり入っているので、ファンデーションのツヤが増すのと、みずみずしい透け感のあるジェルテクスチャーだからか、ファンデーションのカバー力には影響を出しにくいです。はい、それぞれ上からファンデーションを重ねるとこんな感じです。まず SK2 は下地の時点でカバー力が高かったので、ファンデーションのカバー力も自然に高めてくれて、
毛穴凹凸を感じさせない滑らかな陶器肌に仕上がります。そしてジルスチュアートはこんな感じで、ファンデーションにパールの発光感とツヤ感をプラスしてくれますが、ベースに透け感があるので、ファンデーションのカバー力自体は大きく変化しないです。ファンデーションのナチュラルさは保ったまま、ツヤだけをプラスしたいという時におすすめです。トーンアップ効果についても、ファンデーションを重ねると、よりジルスチュアートの青みが際立って、しっかり明るさが出ているのがわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。SK2 の毛穴レース感とジルスチュアートの透け感のあるツヤ、どちらもとても綺麗ですね。アップで見るとこんな感じです。では、パウダーを軽く塗って、4時間後のマスク崩れを見ていきます。はい、あれから4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。まず、どちらの下地も時間が経ってもくすむことなく、塗りたての時のトーンアップ感を綺麗に保ってくれているなと思います。そして近くで見るとこんな感じで、まず SK2 は塗りたてよりも若干小鼻の横に皮脂が出ている感じはしますが、それでも皮脂と混ざってファンデーションが薄まったり、テカリっぽく見えてしまったり、マスクの摩擦で擦れることもなく、かなり崩れに強いタイプだなと思います。CC クリームなので、ファンデーションと組み合わせると少し厚みが出るかなと思いましたが、問題なく使いやすいです。そしてジルスチャートはこんな感じで、パール入りなので塗りたてからツヤは出ていますが、こちらも皮脂やテカリは気になりにくいです。マスクがよく当たる位置は少し摩擦によるハゲが気になりますが、額などは崩れが気にならないので、こちらはマスクなしで過ごすときにより使いやすいかなと思います。アップで見るとこんな感じです。そして肌表面を触った感じは、やはり SK2 は小鼻の横もベタつきや皮脂っぽさを全く感じさせないので、スキンケア成分をたっぷり含んでいるのに、皮脂やベタつきを防ぎたいという方は SK2 がおすすめ。ジルスチャートは少し小鼻の横に油分っぽさを感じますが、パウダーでこまめにお直しをすれば問題なく使えるので、パール入りでツヤツヤの発光肌に仕上がりながらも、崩れを防いでくれる下地をお探しの方は、ジルスチャートがおすすめです。続いては、しっかり保湿もしつつ、崩れにも強いディオールと RMK を比較していきます。まずはこちら側にディオールを塗っていきます。ディオールは BB タイプなのでこんな感じで少しクリーミーなテクスチャーです。複数あるディオールの下地の中でもこちらのプレステージ BB が一番崩れに強いなと感じているので今回比較をしてみました。クリーミーですがこんな感じで適度なみずみずしさもあるので乾燥が気になる時にも塗りやすくしっかり肌に保湿感を閉じ込めてくれるような安心感もあります。今回は3色展開のうち一番明るく仕上がる BB00 を使用しています。はい、まずはこちらが半分にディオールを塗ってみました。こちらは明るいベージュカラーがついている BB タイプなので、これ1本でも適度に赤みや色ムラのせをしてくれますが、自然な透け感もあるので、下地としても使いやすいです。自然に光を反射するような滑らかなツヤ肌に仕上がります。近くで見るとこんな感じです。程よい透け感が出ているので厚塗り感はありませんが、クリーミーながらもみずみずしいテクスチャーなので、毛穴凹凸をふっくら滑らかに整えてくれる毛穴補正効果もあります。スキンケア効果たっぷりの BB ですが、内側は保湿されている感じはしますが、表面にベタつきは少なく、軽やかでつるんとした仕上がりです。では反対側に RMK を塗っていきます。RMK はこんな感じの滑らかなクリームテクスチャーです。適度に厚みもありますが、みずみずしさも感じられるので、乾燥が気になる時もこんな感じで伸ばしやすいです。そして伸ばしていくとすぐにベタつきを感じさせなくて、高い紫外線カット効果がありますが、重たくならないところが優秀です。はい、こちら側には RMK を塗ってみました。カラー補正効果のあるディオールと比較をすると、RMK の肌の色は変えずに自然にツヤだけを出してくれている感じがわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。無色透明タイプなので肌の色は変化しませんが、みずみずしいクリームテクスチャーで毛穴凹凸をふっくら滑らかに整えてくれる毛穴性効果を感じられます。
この2つは厚塗り感なく自然に毛穴を制してくれるという点も共通していますね。アップで比較するとこんな感じの違いです。そして肌表面を触った感じは、ディオールと同様、適度な油分感もあり保湿しながらも、表面はベタつかずにつるんと仕上がっています。保湿しながらもベタつきを抑えたい時にとてもおすすめだなと思います。それぞれ香りについては、ディオールはハーブ系のスキンケアのような香りが結構強めにして、RMK は原料のような香りのみです。では、上からファンデーションを重ねていきます。まずはディオールです。ディオールは下地の時点で結構カバーされているので、ファンデーションの色補正効果をアップさせてくれるのはもちろんですが、滑らかなツヤが増す感じがするのと、毛穴が綺麗にカバーされます。RMK は無色透明なタイプなので、下地のみの時点だとあまり変化は感じませんが、ファンデーションを重ねるとこんな感じで、ファンデーションのカバー力がアップします。ツヤ感はそのままなので、ファンデーションの質感は変えずにカバー力だけをアップしたい時に使いやすいです。はい、それぞれ上からファンデーションを重ねてみました。ディオールは下地の時点で色ムラのカバー力があるので、ファンデーションのカバー力も自然に上がって、毛穴凹凸を感じさせない滑らかな陶器のようなツヤ肌に仕上がります。そして RMK はカラー補正力のあるディオールと比較をしてもだいたい同じくらいのカバー力が出ているので、RMK はファンデーションの質感は変えずにカバー力をアップさせてくれます。近くで見るとこんな感じです。RMK のカバー力がかなりわかりやすいと思います。アップで比較するとこんな感じです。では、パウダーを軽く塗って、4時間後のマスク崩れを見ていきます。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきます。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらも塗っている間もしっかり保湿力を持続してくれましたが、光も最小限に抑えてくれています。近くで見るとこんな感じです。まずディオールはスキンケア成分たっぷりの BB クリームですが、小鼻の横も頬の広い範囲もテカリが出ることがなく、やはり皮脂崩れに強いなと感じました。若干厚みが出るので、マスクが当たるうちは少しハゲが気になりますが、ファンデーションが揺れる感じもなく過ごしやすかったです。そして RMK はこんな感じで、こちらもテカリが出ていないのはもちろん、塗りたてのカバー感をそのまま持続してくれています。高い紫外線カット効果がありますが、下地としての役割でも優秀です。こちらも少しクリーミーなテクスチャーなので、マスクがよく当たる位置は少しだけ摩擦が気になります。マスクなしで使うときによりおすすめかなと思いました。アップで見るとこんな感じです。そして肌表面を触った感じは、どちらも内側には保湿感があるのに、小鼻の横も頬の広い範囲も皮脂っぽさやベタつきを感じないです。つるんとした滑らか肌を保ってくれるので、この2つは肌タイプ問わずに使いやすいなと思います。陶器のような滑らかなツヤ感を演出したい方はディオールがおすすめ。ファンデーションの質感を変えずにカバー力を高めたい方は RMK がおすすめかなと思います。最後はこちら。RMK とイヴ・サンローランボーテです。この2つは使用していてかなり汗や皮脂に強いと感じているので比較してご紹介していきたいと思います。まずは RMK です。テクスチャーはこんな感じで程よい滑らかさのクリームタイプです。先ほどご紹介したエンハンストタイプよりもさらにみずみずしくてさらりとしているのが特徴的です。こんな感じで肌状態問わずに伸ばしやすいです。はい、まずはこちら側半分に RMK を塗ってみました。RMK はクリーミーですがさらりとしていて軽いテクスチャーでスッと肌に馴染んでいってくれて、カラー補正効果もないので下地なしの方と比較してもそこまで変化を感じにくいと思います。近くで見るとこんな感じです。毛穴凹凸を自然にぼかしてくれる効果と光を反射するツヤを感じられます。肌表面はベタつきがなくさっぱりしているので、表面のベタつきを下地の時点で抑えたいという方にも使いやすいです。では反対側にはイヴ・サンローランボテを塗っていきます。テクスチャーはこんな感じで、今回ご紹介している10種類の下地の中でも一番みずみずしくて軽やかです。
ちらも無色透明の日焼け止めタイプです。みずみずしいですが適度なオイル感もあるので RMK よりもさらに伸ばしやすいです。こちらは乾燥が気になる時にも問題なく使いやすいと思います。はい、こちら側にはイヴ・サンローランボーテを塗ってみました。イヴ・サンローランボーテも RMK と同様カラー補正効果のない日焼け止め下地なので、こちらもサーダのような自然な印象のままツヤ感だけをプラスしてくれています。イヴ・サンローランボーテはみずみずしさの中に適度なオイル感もあるので、スルスル伸び広がりながらも肌表面に保湿の膜を作ってくれるような安心感があります。下地の時点でベタつきを抑えたい方は RMK がおすすめ。適度な保湿感も欲しい方はイヴ・サンローランボーテがおすすめです。アップで見るとこんな感じです。それぞれ香りについては RMK は原料のような香りのみ、イヴ・サンローランボーテはシトラス系の香りがほんのりとします。では上にファンデーションを重ねてみます。RMK はこんな感じでナチュラルに毛穴カバーをしてくれているので、ファンデーションが均一に乗る感じがしますが、ファンデーションのカバー力や質感に大きな影響は出ないです。イヴ・サンローランボーテもみずみずしく滑らかなテクスチャーで肌表面を整えてくれているので、ファンデーションが綺麗に均一に乗りますが、こちらもファンデーションへの影響は少ないですね。はい、それぞれ上にファンデーションを重ねてみました。どちらの下地もファンデーションの質感、カバー力ともに影響がなく、ファンデーション本来の良さをそのまま引き出してくれます。近くで見てもこんな感じで、ファンデーションと下地が均一に密着していて、仕上がりやカバー感に差がないですよね。アップで見るとこんな感じです。RMK もイヴ・サンローランボーテも軽やかなテクスチャーでファンデーションの仕上がりに影響がないところなどがよく似ていますが、下地の時点でベタつき感を抑えたさらりとした肌に仕上げたい方は RMK がおすすめ。程よい保湿感を残したい方はイヴ・サンローランボーテがおすすめという違いがあります。では、パウダーを軽く塗って、4時間後のマスク崩れを見ていきます。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらもテカリが出たり、ファンデーションのカバー力が薄まることもなく、塗りたての時のままを綺麗に保ってくれています。近くで見るとこんな感じです。鼻の頭は若干ファンデーションのハケが気になりますが、RMK は小鼻の横にもテカリが出てきていたり、ファンデーションが薄まる感じもなく、塗りたての時のままの自然な仕上がりを保ってくれていて、イヴ・サンローランボーテはこんな感じで、こちらもテカリや仕上がりに影響がないのはもちろん、オイルっぽさも感じるみずみずしいテクスチャーですが、マスクの摩擦にも強いところがすごいですよね。アップで見るとこんな感じです。そして肌表面を触った感じは、やはり RMK は塗りたての時と同様、小鼻の横も頬の広い範囲もベタつきがなく、さらりとした質感を保ってくれています。イヴ・サンローランボーテも皮脂っぽさは感じませんが、適度なしっとり感があるので、保湿力と崩れにくさを同時に叶えたい方はイヴ・サンローランボーテがおすすめ。さらりとした肌表面の仕上がりと崩れにくさを両立させたい方は RMK がおすすめです。はい、ではこんな感じで崩れに強い化粧下地10種類を徹底比較していきました。今回ご紹介した中で特に崩れに強いなと感じたのは、クレートポーボーテのヒドラタンロングトゥニュと RMK のロングラスティング UV ベース、そしてイヴ・サンローランボーテでした。この3つは塗り心地も軽やかで、ファンデーションの仕上がりを大きく変えずに皮脂や汗崩れを強化してくれました。崩れを対策しながら肌表面のベタつきも抑えたい方は RMK がおすすめ。適度な保湿感もありながら崩れ対策をしたい方はイヴ・サンローランボーテがおすすめ。この2つのちょうど中間のテクスチャーがクレートポーボーテという印象です。組み合わせるファンデーションや肌タイプによって崩れや仕上がりに違いは出るかと思いますが、少しでも下地選びの参考になれば嬉しいです。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。